夜9時から30分番組のセミマノンテレビ。はい、あなたの近くに行くかもしれませんよ。セミマノンテレビではお店とか会社とか誕生会とか、カラオケ大会とか地域のイベントとか、クリスマス会とかさ、年末年始のイベントなどにもどんどん呼んでください。はい、誘っていただければと思います。はい、ホームページよりお誘いのメールお待ちしております。はい。今日は雑貨屋さんです。ワールドステッチさんに来ています。すごいですね。マダガスカルのお金ですよ。マダガスカル。こちらがね、バオバブの木があるのわかりますか？何の木ですか？バオバブ。何バオバブって？マダガスカルってお笑い芸人のマダガスカルなんか地球儀回してマダガスカルって知りません？知りません。知りませんだということで。やっぱ違うね。どこにあるかわかります？全然わかんないですよね。全然わかります？全然わかんないです。ねえ。アフリカの隣の大きい島なんです。ああ、こちら。ねえ、皆さん地図がありますよ。そうだね。アフリカのね、アフリカの隣の大きい島ですね。大きい島。日本の 1.6 倍ある大きい島です。日本の 1.6 倍もあるんですか？うわ、すごいな。そこの商品がメインということですか？そうですね。ラフィアヤシが有名なんですけど、ラフィアヤシの葉っぱ。それを折ったりとか編んだりしてバッグや帽子を。お母さんかぶってみなよ。似合わないから。似合うんじゃない？これ似合うんじゃない？似合う。可愛いよ。ね、可愛いですね。軽くてとってもいいですね。涼しげな感じで。これなんか個性的で可愛いですね。軽い。なんかこれお子ちゃま用ですか？これ。あ、お子様用もあるんだ。入ってないよね、多分。まあでもね、オーナーさんをね紹介してないんですね、まだね。そうですね。はい、オーナーの鈴木由香と言います。鈴木由香さん。可愛いお名前。由香さんですって。名前だけ可愛い。いえ、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。セミマノンエステサロン。リンパデトックスエステはコリ、むくみ、痛みなどに効果的です。1対1でゆったりと心も体もほぐします。塗るだけで血流を良くする漢方ジェルを使用し、塗り込みながら細かいコリまでほぐしていきます。ボディ引き締め効果もあり、すべすべ美肌に仕上がります。セミマノンエステサロンは宇都宮竹林店、白川スパリゾート阿武隈サロンがございます。ご予約は 090-4204-0142。 今すぐご予約ください。この辺は食品ですよね。そうですね。私ね、コーヒー大好きなんですけれども、コーヒーとか紅茶とかなんかナッツとかありますね。これもマダガスカル？これはケニアとケニアのコーヒーってどんな感じなんですかね？美味しいですよ。美味しいです。ちょっとエスプレッソのタイプなので、なるほど。ちょっと濃いめなんですよ。だから普通に飲むときは少し薄めにして飲んでいただくと、すごく飲みやすくて美味しいです。ケニアのコーヒーをじゃあアメリカンでいかがみたいなね。いろいろ。何？紅茶とか。紅茶もこれはケニアの紅茶なんですね。ケニア産の紅茶。ルイボスティーって体にいいんだよ。みんな。そう、ルイボスティー。これ説明してたらなんかどんどんそうだよ。どんどんいっちゃうよ。はい。これは？
それはマダガスカルスパイスがたくさん取れるんですよ。こっちを見ていただくと分かるんですが、いろんなスパイスが取れます。これは何にカレーとかに入れるんですか？そうですね、カレーとかお料理に。これなんかカレー粉っぽい感じの色ですね。あるあるある。それターメリック。ターメリックよ。なんだそれ。わかんないんだって。後で教えるよ。ウコンだってウコン。ウコンか。ウコンね。見て見てこれ。プアル茶。プアル茶ね。高級って書いてあります。これはでもマダガスカルだってじゃないですよね。ただラーメン屋さんで飲めるプアル茶じゃないんですよ。中国の。中国のうちでお茶とお料理の教室をしてくださってる大橋さんっていう中国人の方が持ってきてくださって。お茶とお料理の教室もやってらっしゃるんですか？ちょっと匂い嗅ぎたいな。どう？プアル茶。分かってんのかな本当に。この中に大きいのもあります。何が大きいの？お茶がね、こういう塊？じゃあちょっと見せてください。はい。それ何ですかこれ？プアル茶？削って飲むんだそうです。これを削って飲むの？大きいのがあるんですけど。お茶をじゃあ本当にギュッとこう固めちゃったやつなんですね。面白い。これは何茶って言うんですか？じゃあこれプーアールなんですけど。これもみんなプーアール？年数が経てば経つほど美味しくなるそうです。年数が経てば経つほど美味しくなるんですって。気になったのはこの可愛いこれは何なんでしょうかね。これはマダガスカルのラフィアでできてるものですね。ほらこれシマウマとかそのまんまじゃない？可愛いそれ。ちなみにねママちょっと気になってるの。750円。750円。可愛いよねみんな。これカメだって。そうですね。カメにお尻が開く。お尻が開くんだって。ここが。でも手作りの割に1000円って安いですね。これもなんかなんとかヤシの葉なんかみたいのでできてるんですね。これはサイザルっていう龍舌蘭の繊維でできてますね。いや可愛いな。こういった小物もたくさんありますしね。シャーヌ入れとか。これは津波クラフトって言ってタイの津波の被害に遭った村で作ってるものです。タイも津波に遭ったんですね。そうですね。なるほどね。知らなかった。バッグとかいろいろ。それはシアの実ですシね。アの実？何ですかシアの実って？シアバターって知ってます？シアバター。なんかシャンプーとかに使われてるやつですね。よく知ってるね。まあね。アフリカの方のナッツなんですけど、これからクリームを作りますね。こういうクリームを作る。これはクリームを使うんですって。これ普通にどういう風に使うんですかこれ？それ普通に塗っていただいて、お顔とか体とか髪とかどこそれでもでなんかこうなんかなるとか綺麗になったりとか、お肌を保護したりとか、だから無添加のものってことですね。でそれを使った石鹸ですね。これはシアバターが半分と、あとココナッツのオイルと、あとカカオの殻の炭を使って固めています。カカオの殻の炭？化成ソーダとか全く使ってなくて、自然の素材だけで作ってます。石鹸泡立つんですか？すごい泡立ちいいですよ。すごい泡立ちいいんですって。顔も洗えるし、体も洗えるし。これっておいくらなんですか？これは今2415円。2415円。リアルだね。ねえ、ここにも本当ありますね。こうオーガニックソープっていうのはこれですね。自然派セレブだって。アメリカ人の方でおじいさんがガーナにいる方が輸入されてます。そうなんですね。でこっちがそのシアをオイルにしたんですね。これを低温圧搾にしたオイルで、普通だとこういったクリームなんですけど、これだとやっぱりちょっと冬場とか硬くてつけづらいので、このオイルはすごい優れものです。なるほど。じゃあこのオイルをやっぱり手とか髪の毛とかそういったところに使う。そうですね。ねえ。なるほど。髪の毛とかってやっぱりそしたらすごいねあれなんじゃない？トリートメントにもなるし、紫外線の対策にもなるし。紫外線の対策にもなるんですか？オイルだからなんかどちらかというとこう焼けるイメージありますよね。
サンオイルとかって焼けるイメージありますけど、あれは紫外線をある程度抑えて程よく焼けるような効果があるので、ある程度紫外線をブロックしてくれる。なるほどね。そうなんだよね。こちらもいろいろエッセンシャルオイルとかいろいろありますけれども、アロマ。そうですね。アロマ教室もやってらっしゃる。そうです。JA のスクールもやってます。JA のスクールもやってるんですね。日本アロマコーディネーター協会というところのスクールもやってます。ああ、そうなんですね。そのスクールはじゃあ毎週何曜日とかっていうのはありますか？今のところ火曜日なんですけど、生徒さんに合わせてまた、個人的にも。そうですね。個人的にもやる。どんどん、そうなんですね。プライベートに近い形なので、1対1でも教えていただけるってことなんですか？なるほどね。いやー、いいねこれね。またなんかこれは何？それはお塩ですね。お風呂に入れていただいたりとか。お風呂に入れる塩。ママ言ったじゃん、塩入れるといいよって。お洗濯に使っていただいても。すごい。こういうのも売ってるんだ。これ可愛くないですか？本当にこれ後ろ見てなんかレモンみたいな感じレモンみたいな感じ置きやすい感じのね。これ可愛い。これはどこの国の？手書きグラスだって。チュニジアっていう国ですね。アフリカ。わかるのぞみちゃん。わかんないけどこれ見てくださいこれ。なんかね、そっちはトルコのトルコだって。やっぱこう国にこう分かれて、なんかね絵柄というか絵がやっぱりその国のね雰囲気が出てますよね。こんなのもあるの。これ可愛くない？可愛い可愛い。そうですね。すごい。なんか向こうの方はミントティーとか飲まれたりします。ミントティー？あ、そうなんですね。あとこっちのお皿、さっきこれを見せてくれたのかな。こう点々ってあるのがね、目玉になってるんですよみんな。点々ってあるのが目玉？もしかしてこれですか？そう、お守りになってるんですみんな。ですよね。これなんかお守りなんだって。こう小学校中学校ぐらいの時に結構こういうのつけてた人いるんですよね。こういうお守りなんだよ。トルコのお守りなんだ。この目玉が。あ、そうなんですか。知らなかった。結構お土産でも買われますよね。お守りとして。すごいな。いっぱいあるし、なんかこれなんかね。お洋服もあるんですよね。これなんかさ。これって可愛いだよね。マダガスカルのものなんですか？これも。そうですね。そうなんだ。バーガルっていうメーカーの。可愛くない？マダガスカルのメーカー。これも見て、これ可愛い。ラキっていう。これ。いいなこれ。夏にさこう向けてさ。おしゃれしたいからさこれ。可愛い本当に。マダガスカルのお洋服なんだ。すごいな。でまたなんかこっちの方にもいろいろあるね。ここにさすっごいこう可愛いのがいっぱいあるんだよね。これ可愛くない？メキシコ産だねそれね。可愛いこのブレスレット。可愛いね。やっぱりのぞみちゃんぐらいの子ってこういうのが一番食いつくのかしら。こういうのね一番この画鋲も可愛いですね。画鋲も可愛い。でしょ。ね。そんなとこに食いつくか。これいいの。目玉だね。それトルコだね。分かった、目玉だもんだってね。これ可愛いな、このピンクのやつ。可愛い可愛い。可愛いよね。これいやいいな。いいな。可愛いですね皆さん。でも片方しか開いてないからなピアス。開けたんかい。これお守りだ。ね、すごいな。あとまあいろんなものもありますけど。なんかこれは陶器で、これは？それは近所の人が作ってるんですよ。ご近所の人がギャラリーみたいな感じで置かせていただいてて、そうですね。できるだけハンドメイドのものが置きたいと思ってて。すごいですね。ご近所の人が作ってるんですか？そうです。
あ、でも素敵ですね。すごい素敵。何焼きって言うんだろうこれ。ほら見て、なんでしょうねなんかそう最初言ったさ、ほら猿がね。ああ、マダガスカルイコールお猿さんっほて言ったの。ら見て、なんかここにもすごいよこれほら可愛いね、これね可愛いね、ほらね、これほら意味わかんない。ねえ、マダガスカルか。そっかそっね、か。うちが言った通りでしょ。キツネザルがたくさんいらっしゃるんですね。いらっしゃるって。いらっしゃる。これすごくないですか？ピアノみたい。あ、ピアノ？あ、ピアノあれみたい。みたいだね。木琴みたいな。木琴、鉄琴。どっちでもいいんだけど。もっくん、やっこれくん、ゆっくん、いないかそう。気に入った。気に入った？これ気に入った。え、こんなのあるよ。楽しいですよね。これどうやるんですかこれ？これもだよ。これ子供のおもちゃではないの？向こうの楽器ですね。楽器。しかもこれ見て525円安い。安い。ああ。飾っといても可愛いし。そうですよね。本当飾っといても可愛いですね。カラオケの時に。カラオケの時に。カラオケだから。ああ、いいかもしれないね。そっか、マスカラ代わり、マスカラじゃないや、マラカス代わりにね。あ、ちょっとね、ぼっとしてるんで。はい、いいですね、こちらもね。そうですね。ははい。楽器もあります。はい。はい。こちらもうん。マダガスカルの。ね。そうです。見てよ、ほら、楽器のキーホル手作りで300円って安くない？これ。これ多分太鼓ですよね。太鼓っていうのかな。太鼓じゃないでしょう、名前大は。丈夫ですよ、太鼓で。太鼓でいいんですか？なんていうんですか？なんていうか私も知らないので太鼓でいいです。太鼓ですよね。またこれそうですね、これはラフィア。ラフィア。はい。ラフィアってことはやっぱこれ軽いよね。すごい軽い。本当夏向け。いいですね。シワに乗らないんですよ。なんかふにゃふにゃしてないの。だけどしっかりしてるから中も結構入りますよね。そうですね。うん。すごい持ちやすい感じで。夏向けでいいですね。ネックレスとか。これはね、牛のこれ？角。牛の角。牛の角？牛の角がハート型になってますよ。これはどういうことでしょうか？そうなんですか。こうやって。可愛いこれ。おー、いいね。私ね、エステティシャンなんですけど、こういうものでこういう風にやったりとか、牛の角のあるんですよ。でもなんかペンダントじゃないんですけどね。あざになってる。やりすぎた。そうなんですよ。これは何ですかこれ？これはマダガスカルのゲーム。ゲーム？面白い。どうやってやるんですかこれ？ちょっと私もよくわからない。分かった。なんかのぞみがマダガスカルのゲームやったことあるんですってみんな。マダガスカルのゲームなのかわかんないけど、サマーパランってやった時に幼稚園児じゃなくて児童がやってて、こういう風に123ってやってこうやってどんどん減ってった方が勝ちみたいな。あ、向こうとこっちで？そう。それでやると同じみたいな。結局同じ雰囲気はわかりますね。なんかこう何個だったのか忘れちゃいましたけど、これ大丈夫ですこれ。そういうゲームですね。はい、これ面白いよ本当に。面白い。ねえ、まだなんか世界とかマダガスカルの商品プラスいろんなねお国のね商品が揃ってるね、こういった雑貨屋さんね、場所も説明していただけますか？場所は宇都宮市の松原というところ。松原ね。はい、松原のどう説明したらいいかな。競輪場通りと桜通りと清澄通りとぶつかる大きい交差点があるんですけど、そこの少し桜通り沿いですね。ほとんど交差点の近くです。はい、ちょっと入ったところですね。はい。ですのでね、皆さんぜひぜひね、ちょっと覗いてみてください。はい。かなり興味が湧くものがたくさんそうですね。ねありますので。安いんだ。そうそうそう。値段も私がこう本当に今見てきた手作りのこう範囲では一番安いかもしれない。300円とかいろいろこううちでも買えるように値段だから。高校生でもね、ちょっと買い物に来れるような金額のものがたくさん揃ってるということでね。はい、ということで皆さんもぜひぜひ来てみてください。はい。はい。セミマノンはイベント企画や
メイン企画や芸人の派遣などもやっております。健康にいいとされてますのでね、今日ほどたくさん笑って元気になって帰っていただければと思います。続きましてセクシテ栄太郎とお伝えいただきたいと思いますね。なんとね、僕2月にね2つ目に昇進いたしましてね、ありがとうございます。これも一人にね、皆様方のね、おかげとは全く思ってないんですけどね、自分でよく頑張ったなと思って。小さいイベントから大きいイベントまでね、やっておりますので、私たちも一タレントです。はい、2人でのね、司会とかね、イベントのね、いろんなことでね、使っていただきたいと思いますので、はい、皆さんどうぞご依頼ください。ご依頼ください。お願いします。はい、じゃあこちらいろいろなここでね、いろんな教室があって、はい、いろんな先生が来ていただいて、いろんな先生がね、アロハヨガレッスン、そうですね。ね、フランス語とかさ、ね、こちらでセミマノンに出ていただきましたけれどもね、はい、こちらの先生のヨガレッスン、そしてこちらはフランス語、ジェンベっていうアフリカの太鼓。アフリカのレッスンとかがジェンベって言うんですか。そうですね。ジャンベとかも言いますけど、ジャンベ、なんとか矯正、骨格っていうの？これなんていうの？インスパイリングって何ですか？エクササイズ？エクササイズがあるんです。骨盤を矯正する。そうなんですって、皆さんすごいすごい。スノーバイバイ。何ですかスノーバイバイって？何ですか？中国人のお茶の先生が中国茶とあとお料理点心とかを教えてくれる。お料理とか。そうですね。教えてくれるっていうのは作るものを教えてくれる。ハンドメイドレッスンとかいろいろ作ったりとかするってこと？レッスンの1000円って安くない？だって自分で作るんですよ。私が教えますけど、これはどんなものをちなみに？何でも作りたいものがあれば何でも教えます。何でもできますみたいな感じ。そう、何でもできますみたいな感じ。本当に洋服でも何でも作りたいものがあったらそれを持ってきていただければ教えますから。そうなんですって。わからないところだけ。ということはこれはもう本当に個人的にでもいいよっていうことですか？例えば冬に向けてマフラー作りたいって言ったら編み方を教えてくれるとか。すごい。あと英語とかもあるんですね。そうですね。ヨガの先生が、ご主人が、ご主人がね。なるほどね。わ、すごいな。まあいろんなでもね、アロマセラピーの講座とかもね、先ほどもねご紹介しましたけれどもね、いろんな講座があって、そうですね。で、いろんな方もやっぱ出入りしね、こちらにね。みんながね仲良くなってくれればいいかなと思って、世界中の人がね。そのためにみんなに興味を持っていただくために雑貨を売ってます。いろんなね、マダガスカルとかいろんな中国とかね、日本のものも売ってありますもんね。ご近所さんがね作られてるね。やっぱりね、みんなもう手作りのことを忘れてるでしょ。何も作らないでしょ。作らない。ご飯も作らない。お弁当も作んないです。何も作んない。だから自分でやってるんですけど、それはでもほら自分で作ればいいことで、ちょっと何もね、昔はね、子供の洋服もみんな作ったりね、作ったの。ママも作ったの。そう、ちっちゃい頃やっぱ作りましたよ。いや、多分うちは作ってくれてないんだろうな。上の人は作ったんだろう。うるさいわ。はい。ということでね。はい。手作りの良さをね、ちょっと見直してほしいな。素晴らしい。お母さんに向けて見直してほしいなって言ってて、見直してほしいな。耳痛いです。はい。でもね。まあ頑張ってやっぱり作れるものは手作りが一番ですね。それがエコだしね。そうです。だから私はおばあちゃん家からお惣菜をもらってきてこの子たちに食べさせる。それがエコです。それがエコです。それがエコです。はい、ということでよくまとまりました。ね、皆さんじゃあこちらの方にもね、どんどん足を運んで遊びに来てください。ぜひ。はい、ということでね、はい、ありがとうございました。
も出させていただきました。イベントではオスカープロお笑いライブ ABEX キッズコンテスト、パントの CM、 そして栃木テレビ CRT 栃木放送、埼玉テレビではショートドラマひまわりにも出させていただきました。映画にはファンの映画祭上映作品プレスにも出させていただきました。地域のイベントにもどんどん出させていただき、皆さんに可愛がっていただけるようなタレントを目指して頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。皆さん見てください、奥ではこんな宴会がイエーイ見てください、このお二人どこかで見たことあるようなみたいなね、みたいなね、ちょっとバレましたね。福田さん、そして夜行建設の社長さんの夜行さん、そしてお初ですね。お名前を名前ですか？お名前教えてください。ケンです。ね、ケンさん、何をやられてる方でしたっけ？何やってるんでしょう。ね、夜行建設のじいさんうるさい。プロのカメラマンで、プロのカメラマンなんです。ドキュメンタリー映画とか、すごい。アフリカ各国のいろんな映画を撮ったり、あ、そうなんですか。あと動物園の映画を撮ったりしてる。動物園の映画。はい。じゃあ今度セミマノンの映画撮ってもらう。セミマノンいますから大丈夫。すいません。はい。なんか楽しそうですね。奥はね、こんな感じで。いつもこんな感じで皆さんが。もういつもお世話になってますね。今日は人数少ないぐらい。あ、そうなんですね。まあ各国の方が訪れたり。そうですね。いろんなお料理作ってくれたりします。あ、あそこのキッチンでね。そうです。いろんなお料理作ってくれるんだって、のぞみ。毎日ここに来た方がいいよ。キッチンできちんと作ってくれます。なんか今なんかなんとかギャグ。のぞみなじめ。のぞみなじめ。すごいね。楽しい雰囲気で。もう僕もセミマノン入ります今度。入ってください。じゃあお母さんとじゃあレギュラー交代。あ、そうだね。のぞみとお願いね。のぞみ。社長、いじめられるけどよろしいですか？いやもう全然大丈夫です。いじられ役ですよ。いじられ役。ということで。今日もお届けしてきましたけども。まとめちゃいます。ね、はい。急にまとめが入った。そう、ヤコウさんにね、ちょっとまとめに入っていただけるかなと思いましたが、今週も皆さん楽しんでいただけましたでしょうか？来週も皆さん楽しんでみてくださいね。せーの、セミマノン。バイバイバイ。また来てね。また来てね。アクアス8イエーイ。金曜夜8時は金パスということで、元売れない演歌歌手の矢板節子と、元ちょっとだけ人気があったお笑い芸人の今はネオ企画所属矢板のぞみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。この親子が担当しますということで、なんか毎日毎日ね、ジメジメ雨が降って、なんか梅雨が明けたのか明けてないのか分かんないような状態で、夏休みはどうですか、のぞみさん。蒸し暑いですね。だらだら過ごしちゃい、そんな感じですよね。はい。